さきさき、この前 YouTube で自己代理人について調べてたんだけどさ、この作品って中国ではすでに2期の制作が決定してて、どうやら実写ドラマ化も決定しているみたいなんだ。マジで？めっちゃ嬉しいニュースやん。日本で2期の吹き替え版が配信されるのかはまだ未定だけど、1期の評判が良ければ2期や実写ドラマも期待できそうだよね。遅くなってもいいから日本でもやってほしいな。なんなら日本語字幕だけでもいいし。地上波放送の少なさが影響してて、日本だとほんと知名度が低いのが残念だよね。そしてその2期の PV が YouTube でも公開されているんだけど、これがもう最高に続きが見たくなる動画になってるんだ。今見てみたけど、これはもう日本でも2期やるしかないやろ。生殺しやん。中国語やから何言ってるかわからんけど、映像だけでも見る価値あるわ。動画の概要欄の説明を読んだ感じ、2期の内容は光が能力を授かった過去とか、2人の能力について掘り下げていく感じになりそうだよね。1期やと能力は物語の舞台装置として割り切って見てたけど、2期ではそこに踏み込んでいく感じやったら、そんなん絶対面白いに決まってるやん。凛は操られているのか錯乱してるし、光はなんか瀕死だし、もう楽しみすぎるよね。PV 見る感じやとかなりサスペンス寄りになってて、一気にあったゲストキャラから依頼を受けるっていう1話完結型のエピソードは減りそうやな。その分しっかりと2人について知ることができるんじゃないかな。2期の PV は概要欄に貼っておくから、気になる人はぜひ見てみてね。ついつい4回くらい見てしまったわ。実写化についてはまだ情報が少ないんだけど、中国の自己代理人の公式 Twitter ではイラストがたくさん公開されてるから、それを眺めてるだけでも面白いよ。どのイラストもめっちゃいいな。この刑事ドラマ風のビジュアルとか最高すぎや。じゃあ今回はこの辺で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。また見てな。あ、チャンネル登録とグッドボタンも頼むで。